皆さん、おはようございます。日本一美しい、明るし、笑顔し、東倫理法人会第6代会長、吉増千恵子でございます。本日はたくさんの方、ご参加いただきまして、本当にありがとうございます。さて、本日この会場に初めてお見えになった方、いらっしゃいますよね。ちょっと立っていただいて、一言だけ自己紹介をお願いしたいと思います。皆さんおはようございます。おはようございます。東と土の方で、石材店の方をさせていただいてます、谷と申します。本日はよろしくお願いいたします。おはようございます。おじにあたる一平さんの紹介でさせてもらいました中田昌司で働いております。本日はよろしくお願いします。お願いします。おはようございます。すみません、今日講師で来ていただいております今さんのかつて、教えたことのある上山と申します。よろしくお願いします。おはようございます。今、紹介に挨拶しました上山の方でございます。私が青山で本と一緒のコーディネーター日替わり文庫をやっております上山と申します。よろしくお願いします。今日は何かこう空気感がいいですよね。さあ、やっぱり本地区長のね、ご尽力ですよね。ありがたいことです。さあ皆さん、ご存知の方もいらっしゃいますが、私は和歌屋という東北電力和歌屋創業200年、私で11代目でございます。そういう作業を営んでおります。トークをやってお客様に提供する。倫理法人会とは一体何か、いろんなことがあります。けど一番シンプルに何を皆様にお伝えしたいかというと、本当に実は日常の些細な行いに磨きをかける。それを積み重ねて自分自身の革新、地域社会の発展、美しい世界中、このようになっていくわけです。それを貢献することを目指しております。私のところにはね、今日読んだ章にありますように希望があるんですね。何の希望か。かわいいお孫ちゃんがいるんですね。そこに12代目のうちのおはようございます。大きい声で言うんですね。その子の名前はしおりちゃんです。ここからつけました。うまいことね、うんことの理由でしおりっていいんじゃないか。洗脳させて自分のしおりをつけました。明るいです。来るたびに希望が私たちにこうふつふつと出てきます。帰りしな早く店が終わるとき電気消します。で私がこの若いにいる神様に今日もよかった。ありがとうございます。ばあば何してるの？ここにはね、神様がいてね、今日一日お客様も喜んでもらえて、ばあばたちも嬉しい。一緒に今日は店閉めるときに、お礼言うんやねって。あ、わかった。もう一回言って、今日もありがとうございます。神様ありがとう。真似して言うんですよね。子供は希望です。で、彼女が言うことによってまた私に返ってくる。この連鎖。人に物に喜びを与える。そして今日はまた私はめちゃくちゃ喜んでます。人数が多い。皆様方が私に喜びを与えてくれます。皆様方がまたこれ一つ徳を積んでくださってるんですね。ここに来るだけで徳積みができる。こんな会話なんですよ。今日は私は本当に嬉しい。昨日から本地区長には本当にこの倫理法人会の大切さ、倫理の学びを教えてもらいました。難しいタイトルはじっくり聞きます。飲んでるだけということで今日は本日本当によろしくお願いします。以上で会長挨拶とさせていただきます。